羊毛フェルトボンボンの失敗例を紹介します。3.5センチのボンボンメーカーを使って作ってみました。しっかり結んで手でコロコロしてみます。ですがうまく丸められません。なんかだんだん分離してくる感じです。飛び出たところを引っ張ってみるとごっそりと抜けてしまいました。ちょっと巻きすぎたかなと思ったので少なめに巻いてみます。少なすぎるのか中央の線が見えてしまっています。また手で丸めてみるとぺたんこな感じです。そしてまた真ん中からごっそり抜けてしまいました。 3.5 センチのボンボンメーカーではうまく作れないことが分かりました。また大きいサイズで作っても短く切りすぎると同じようなことになってしまいます。以上、失敗例でした。ご視聴ありがとうございました。